突然ですが、皆様はケンエレファントお好きですか？ということで、今回はケンエレファント様の発売予定情報、こちらまでまとめてきましたんで、どうぞ最後まで見てってください。ちなみにチャンネル登録お済みじゃない方はチャンネル登録お願いします。それでは早速参りましょう。レッツゴー！
はい。ということでね、エンディングになります。まあ、個人的にはね、11月に発売されるミカッサミニチュアコレクションのね、サッカーのやつですね。全4週500円。こちらがね、一番注目かなと思います。あとは良くも悪くもケールさんかなという感じですね。あと食品サンプル系をね、結構発売してほしいなっていうのが個人的な意見となります。またね、機会があれば、ケールさん特集組んでみたいなと思いますんで、遊びに来てください。チャンネル登録、高評価、コメント募集しております。じゃあまた次回の動画でお会いしましょう。ほんじゃまたのバイバイ。